皆さんこんにちは、まえちゃんねる前原です。今日はこちらのベストコスメアワード2015第1位に輝いたシートマスク、黒真珠マスクを試してみたいと思います。では早速開けてみましょう。2枚入ってますね。では早速開けてつけて、うわすごい、うわ超シトシトなんだけど、うわちょっと下にマックあるから、ね、おっとっとっと、こんなに垂れんの。はい、じゃあつけてきます。あすごい、んあわすごい、これ剥がす、わちょっと待って、これでいいの？え、これ合ってる？ちょっと待って、あら、これもしかして、あ、伸ばせばいいのね。なるほどね。あー気持ちいい、あーすげえ、うわすごいねこれ、うわこれでだいたい20分から30分経過したらマスクを剥がしていいみたいですね。黒真珠エキス加水分解パール、最近なんかね、こう顔にポツポツになんかできちゃってね、まあ、理由は明らかなんですよ。夜遅くまで起きてるとかね、夜にお菓子食べちゃうとか、まあ、そういうのが理由なのよく分かってるんですけど、まあなんとかしたいなと。さっきね、佐々木朝日さんの動画見てたらですね、これだけじゃダメみたいですね。ダイソンのシリコンマスク、この上にさらにシリコンマスクをこうやってかけると、このシートが乾かなくていい、乾かずに中のこの液をしっかりね浸透することができるみたいで、買ってくればよかったなと思って、まあもう一枚あるからね、明日以降やります。20分間何してるんだよねこれね。はい、そんなわけでだいたい30分ぐらいやったので外しましょう。あー気持ちよかった。あ、やっぱちょっと乾いてますね。これ、多分あれだよね。しっかり馴染ませた方がいいんでしょう。よくわかんないんだけどさ。うん。すごい。ほらほら、こういうの。ニキビじゃないんだけど、なんかカサカサしたのがね、最近よくできるんですよ。ニベアとか塗ってたんだけどね、なんか全然治んないから。はい、どうでしょうか。ちょっとやっぱりこう、ね、美容液が、ちょっと長らく美容液が触れてたせいもあって、ちょっとこう、もっちり感があるのかな。どうなんだろう、わかんない。わかんない、正直。どうなんでしょうね、この、結構いっぱいあるじゃないですか、こういうね。ポツポツ、これをなくしたいです、本当に。なんで今回はちょっとフェイスマスクをしてみました。正直ね、わかんないんで、これでね、ちょっと何日かやってみて治っていけばいいんだけど、なんかもしアドバイスがありましたらぜひよろしくお願いしますということで、今日はこんな動画でございました。もしよかったなと思った方はぜひチャンネル登録、高評価お願いします。ということで今回は以上でございます。バイバーイ。